ちょっとね、久しぶりに釣りに来れましたね。なんか、夏休みに入ったからなのか、どこに行ってももう人がいっぱいでね、釣れる状況じゃなかったんでね、今日はまたいつものワニんとこなんですけど、なんとか釣れそうなんで、ここで少しやります。じゃあ、とりあえずダウ水ちょっと投げてみようか。ウィードだらけやから、ほんまに。それで出てくれたら最高なんやけど。ちょっとね、ワニに来たんですけどね、思わぬ暴風でね、ビッグベイトとトップじゃ勝負になりませんでした。ちょっとね、今日はダメだったんでね、次に1本あげるように頑張ります。じゃあ今日は帰ります。今日またワニですね。ワニ漁港、横のとこ。来たけども、波あるね。まあちょっとやってみようか。まずはウィードの上。せっかく来たのにこのまま帰るわけにはいかんのでね、カバースキャットを上で釣らしていきましょう。あれよりはアピール力あるからね、下手したらパコンと出るのか。沈めれるしね、カバースキャットならね。またね、ちょっとワニの方に来たんですけどね、まあ今日も強風やったりとか、釣ってる人がいっぱいで、ちょっとなかなかいい釣りっていうか、釣りができない状態でした。まあ連休明けまでね、多分どこ行ってもいっぱいなんでね、まあ、釣れたらまた明日頑張ろうかなと思います。それちょっとまた次回に続けます。今日は朝から彦根港ですね。ここで家の手伝いしながら30分ぐらいですかね、釣りしていこうかなと。もう時間内でトップ縛りでいきます。じゃあ、スタート。出たらいいけどな。ちびこに乗るな。次ちょっと寒いですね、久しぶりに。懐かしの。
く出てくれるからね。うん。抜けたわ。もう一度、ポンパ。どう？ちびぎりはいっぱいおんのにな。ボイルあったんやからね。よし、ラスイッチ。